だコロナの給付金って結構それで詐欺 に、ま、に近いように取ってるクリニックとか多いって私は聞いてます。持続化給付金の詐欺グループの摘発事件ありましたけれども、こちらの方はどういうふうに見てらっしゃいますか？いやまあ、必ず給付金ってこういうの出てきますよね。いやだからこういうのはこれまだ全然僕は氷山の一角だと思っていて、はいはい、たくさんやってるでしょうね。それはまあ迅速にやらなければいけなかった、はいはい、だから当然ザルになりますよね。コロナでも結構ね大っぴらに似たようなことしてたとこありますよ。クリニックでコロナ患者受け入れるっていう申請登録をしておいて、はい、いざ受け入れてくれって言うと受け入れないと、はい、なんでですかって言ったら申請したじゃないですか。いやちょっと手が足りなくて、要するに看護師だとかの決められた人数だ、おかしい、それは最初に申請した時にいるって言ったから許可取ったじゃないですかって言ったら、いや今ちょっと体調崩してるものが多くてシフトが組めなくて、あそうですか、じゃあシフト表見に行きますよって言ったら、はい、すいません受け入れますって言ってですね、要するにこれ今後までのあれじゃないですけど、そういうのばっかりで、コロナの給付金って結構それで詐欺に近いように取ってるクリニックとか多いって私は聞いてます。